どうもどうも、こんばんは。こんばんは、ありがとうございます。クーラーを、誕生日おめでとう、おめでとう、ありがとうございます。お話し会もありがとうございました。2日間、どこのリップ？アンドビーのリップでした。あれ、風が来ないな。まいっか。お疲れ様、お疲れ様、ありがとうございます。どうもこんばんは、ありがとうございます。よいしょ、おめでとう、おめでとう、ありがとう、ありがとうございます。お疲れ様でした、ありがとうございます。お誕生日おめでとう、おめでとう、ありがとうございます。嬉しい。もう3日経ったんですけど、ありがとうございます。どうもこんばんは、ありがとうございます。お疲れ様でした、ありがとうございました。バタバタ、間に合わないかと思ったよ。ありがとうございます。エアコン、いつもは27か8なんですけど、ちょっとだけ今涼しくしました。ありがとうございます。合格おめでとう。そうなんです、化粧品検定1級も合格しました。昨日発表して、ちょっと勉強したり、ちょこちょこ勉強したりしてたんですけど、取れました。そうなんです、ちょっとね、コスメというか好きなことなので極めたいなと思って勉強しました。おめでとう、おめでとう、ありがとうございます。50カウント、ありがとうございます。じゃあちょっとどうですか、人集まった感じするかな。ネイルはオレンジです。ありがとうございます。あ、なんか降ってる。ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。ちょっと集まったかな。イヤリングはロミージョンっていうところのです。じゃあ一応集まったということで話したいと思います。今日はありがとうございます。お休みの、もう明日から皆さんお仕事だったり学校だったり、まあ今日も仕事の方もいると思いますが、今回はね、ショールーム選抜のイベントに初めて出させていただいたんですけど、まあ、その理由は本当にたくさんあるんですけど、まずはなんだろうな、でもいっぱい他のメンバーが今までいろんなショールームイベント頑張ってるの結構見てて、あ、なんか AKB にいるのにこういうのに参加してない、でも参加してないのってなんかどうなのかなとか思ってたんだけど、でも参加したら参加したで絶対言われる枠を奪わないでください問題若手の可能性を潰さないでください問題があるし、本当にそう思ってたし、今までいろんななんか雑誌に出れるとかライブに出れるいろんなやつで、確かに私が出ることで一人誰かが出れなくなるかもしれない、別に入らないかもしれないけど、あったんだけど、で今回まあちょっと出ようかなと思ったのは、まあまずなんだろうな、1日3時間って決まってたマックスで、その私的にはもう本当にちょっとやっぱお仕事がね、みんなも忙しいと思うけど結構あるから、その毎日朝5時から12時とかの配信もう絶対にお仕事のスケジュール的に無理だと思ってて出れなかったのもあって、でも今回も3時間だからってのあって、あとまあタワーが投げられなくなってる、そうで、タワーすごい高いからお金、それを申し訳なかったからないっていうのは良かったのと、まあ、あとカップリング8人カップリングなんですけど、なんかそうですね、まあでも私が今話してるのはこのイベントにかけてますっていうことじゃなくて逆のことが言いたいんだけど、まあ最後まで聞いてほしいんだけどまあ最初はね、一応そのカップリングがなんかまあ8人出れるってことで、例えばなんか前々回ルーマーの時とかカップリングってなんか若手選抜と大人の選抜みたいなのあったんですけど、例えば選抜メンバーの子は若手には若手の選抜入ってても若手の選抜には入れるけど大人の選抜には入れてもらえなかったりとか、なんかそういう残念だなと思うことあったり、それこそ今回8人でしょ、私なんか前回の元彼ですとか、ネモハモルーマーとかどっちも8番手より下なんですよ、立ち位置が。ってことはまあそれにもし入れたら今までの最近の曲よりもあの前のいい場所で、しかも8人で出れるからファンの方も喜んでくれるかもっていうとかもあって、あ、出るなら今回だな、一番自分の中でいい入った時の一番いいものと、いいいろんな需要と供給が一番合ってるなと思って出たの。だけど本当の本当にはツイッターにも書いたんですけど、やっぱショールームが本当に好きなの、あんまりやれてないんですけど、っていうのはなんかやりすぎてもなんかわかる、
なんだろう、私 YouTube もやってるし SNS もあるしお話し会もあるからショールームだけで見れる人間になりたくなくって、それは別に全くショールームを否定してるわけじゃなくてね、私のただのポリシー、ただのわがままなんだけど、ショールームをいいタイミングでいい時にやるのが一番効果的だと思ってる。例えば本当にファンの人に伝えたいことがある時ショールームで喋るとか、どうしてもみんなに聞いてほしいことがある時ショールームやるみたいな形で、私の中ですごく大事にしてる場所がショールームだったから、あんまりやりすぎないようにしてたんですけど、あ、めちゃくちゃひどいこと言って、ダンスが下手だから後ろなんや、なんでわざわざ私のところでそんなこと言うの、まあいいんだけど、でなんかそうだからショールームをあんまりってのはあって、でもなんか今回そういうイベントに出たら理由があるできるじゃないですか、ショールームをたくさんやるいつもより。で私やっぱもともとアイドルすごい好きだったから、 AKB 入る前も入ってからもだけど、毎日学校行ってる時に本当にかくお家に帰ってパソコン開いてアイドルの動画、私はハロプロが好きだったんだけど、ハロプロの動画、あ、そう、そのコメント読んだのはみんなのコメント読んでますよアピールだったんだけど、そうそうそう、ちゃんと読んでます、あるいは喋りながら読めてるんで、そうで家に帰ってもうパソコン開いてアイドルを見ることがもう生きがいだったんです本当に。私ちょっと熱く喋るよごめんね、そうだったから、私の中でやっぱりアイドルをやる一番のテーマって応援してくれる人の日々の楽しみになれることがもう一番目標というか、そうなんですよ。だから今回このショールームのイベントをやるなら、まあ、いつもよりいつも本当月に1回ぐらいしかショールームできないんですけど、まあ、この3日までの間にちょっとでもいつもよりはたくさんやったらファンの方もしか喜んでくれるかなっていう、忙しいかもしれないけど今日は、あ、ショールームでウキリン見れるとか、なんかそういう、あ、明日も明日のユキリンも見れるとか、今日ユキリンが見れるとか、やっぱテレビではさリアルタイムで私のこと見ることってなかなかないけどかなっていうことが一番の本当の目的なんです。だからこれで私が別に選抜目指してませんっていうのも違うと思うの。だけど本当のところはただただ私のことを応援してくれてるファンの方にただショールームを見てほしいっていうだけなんです本当に。だからこれで私がやる気ないっていうことでもないんですよ。これはもう間違って絶対に伝えないでほしいし、伝わっちゃうかもしんないけど、本当の本当に理由が、ファンの方にのためにショールームをたくさんやる理由ができるから出たっていうことなんですよ本当に。だから私さっき初めて知ったんだけど、1から50までカウントしたり星集め、だから星集めのために人の配信見に行くんだったら私は星がなくてもいいから自分の配信を見てほしいの。めちゃくちゃわがままなんだけど私ってそうそう、だからやらないでくださいとも言わない、もちろん投げないでくださいとか、カウントしないでくださいとか言わない。でもカウントもコメントでいいわけだから、 50カウントするぐらいだったら好きなだけいっぱいコメントしてくれた方が嬉しいですし、でそうそうそう、だから1から50まで絶対カウントしなきゃいけない。私そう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 、本当に私やっぱ1から50までカウントしてもらうためにアイドルになったわけじゃなくって、でもそれを頑張ってる子は本当に偉いと思う私。だから絶対に否定してるわけじゃないんです。このイベントを頑張ってるメンバーが一番偉いと思うしすごいと思うし、そのメンバーを応援したいという気持ちで頑張ってるファンの人は本当にすごいと思ったの。今回出てまだ1日目なんだけど本当にすごいと思った。だから頑張ってるメンバーとファンが一番偉いし一番すごい。でも私はそうじゃなくって、長くやってるからこそ目先の結果よりはずっと応援してくれる人との、こうなんだろうな、ずっと長くこの人を応援したいっていう理由をやっぱり作りたいし、やっぱ信頼関係だと思ってるから本当に。そうだからカラオケとかもいつもやりたいなとか思うけど、なかなかスケジュール分かんなくていつやろうとかなってたけど、この期間はあ、イベントやってるから配信しようで、正直来週とかもまだ発表言えないんだけど、結構大きめの仕事が入っててすごく練習が必要なもので、もしかしたら結構毎日配信はやっぱりほとんどできなくて、最後の8月3日の日ももう多分配信できなそうなんで正直。でもそれは本当にやる気がないわけじゃなくて、ただただ
ショールームをやってこういう風になんかこんなにさ、私がアイドルにこう思ってますとかファンに対してこう思ってますって喋れるところってショールームしかないんですよ本当に。 YouTube ってファンの人以外も見るから、そうなかなかこういう熱い話とかできなくて、すごく大事なとこなの本当に。そうやばい、めちゃくちゃ予想されてる。そうそう、めちゃくちゃ大事な場所だから、そういうなんか他の SNS とかでは見られない私の本当に考えとか私自身のこととかを本当にファンの人、好きな人に見てもらいたいっていうだけの気持ちなので、だからみんな本当にでも気持ちでそのなんかね、投げて、星投げてくれるとか本当に嬉しいですけど、そうですね、そこが目的じゃないっていうこと分かってほしいかなっていうのがありました。本当にすいません、いいんですか。だから本当にそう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 なんですよね。でも何回も言うけど、絶対に毎日頑張ってる子が一番すごいと思う、本当に絶対に。でそれをああやってちゃんとカウントやったり星投げてるファンの人もめちゃくちゃすごいと思う。でももうそういう応援の してもらい方って、私はもう昔の総選挙とかでもういっぱいやってもらったから、ファンの方に。あの時だって見返りがないわけじゃない、総選挙なんて。私が選抜に入れるだけでファンの方はいっぱい買ってくれたり、 CD とか携帯でいっぱい応援してくださって、そのおかげで選挙でやっぱ3位とかになれて今の自分がいると思うけど、もうやっぱり本当に私はもうやっぱりそんな、やっぱもう応援してもらうっていうためだけに AKB にいるわけじゃないし、アイドルやってるわけじゃないから、やっぱこう与えてもらうより、与えたい側、与えるっていう言葉もなんかあれだけど、やっぱりこう常に発信したいっていう気持ちがすごくあるから、そうそうそう、なので絶対に殺伐としないようにしましょうね。あともう15位までに入ってなくて全然いいので、正直本当に。まあコメントはしてください、コメントするのは嬉しいので私本当に。でこうそうなんですよね、だから頑張ってるメンバーが本当にすごいと思うし、枠を譲れっていう、だから枠を譲れっていう人に対してはもう枠を取る気ないんで本当に勘弁してください。でもこれはそう、私と私のファンの方の中だけでいいじゃない、私とこうやっていっぱい喋、私が喋れる場所が増えてみんなのコメントとかもいっぱい見れるし、そうそう、なかなかね普段こんなにやっぱいっぱい考えるから、テレビとか YouTube の時とか AKB を知ってる人だけじゃないから、ここまでの濃い話は求められてないなとか、そうそう、結果的に入ったら嬉しいけど、それよりはやっぱりこの、私はもう内容をとにかく濃くすることが目的なので、一番は。だから何でもないただただ時間稼ぎのショールーム配信は絶対しないし、みんなのいろんな質問に答えたり、他の SNS でなかなか言えないこととかをここで話したりしたいなって思います。そう、やっぱりショールームはそのなんだろうな、だらだら配信するものじゃない、私は一つのエンタメとして捉えてるから、見てるだけで楽しい、本当に一つのテレビとか YouTube と同じように考えてて、ちゃんと見ていて楽しいものにしたいなと思ってるので、できるもうね、ちょっと毎日できるか分かんないですが、いっぱいありがとうございます、喋りすぎやっぱり。ありがとうね、でも嬉しいですよ、もちろん星投げてくれたりいっぱいコメント嬉しいです本当に、ありがとうございます。ショールームはねすごく大事なんですよ、ファンの方がやっぱそのもちろん8位に入れなくても、私はその分別のところでしっかり恩返しできるように頑張りますんで、ぜひぜひ次もまだ選抜も決まってないですけど入れるように頑張りたいと思います。あと本当にお話し会とかでもいっぱい皆さん買ってくださって、毎回やっぱ完売させてくれるファンの方のおかげで AKB にもいても貢献できてるなって思えるし、もう本当に皆さんのおかげです、ありがとうございます、ありがとうございます、良質なコメントをありがとうございます、ありがたいです、ぜひファンとの交流が目的、その通りでさ、星集めで他のファンの人が覗けに来る時もあるかもしれないわけじゃない、それでたまにこいつめっちゃ喋ってんなと思ってもらえればそれはそれでいいし、なかなかねこんな話す機会がないので、そういういいわ、完売気になるの、めっちゃ気になりますよ、やっぱりその
必要とされてないところにグループに長くいるっていうのは申し訳ないなっていう気持ちはもちろんあるので、ああいう1個数字が出るもので完売してたら、あ、 AKB に貢献できてるなと思いますね。ちょっとだけ。そうです、知ってますよ、もちろん見てます、ちゃんと。やっぱり私はね、若い子はもちろん今からだから、みんな頑張ってる途中だから、そんな売り上げなんか1ミリも気にしなくていいけど、こんなね長くずっといて、やっぱり早くやめろよっていう人がいる中で、唯一数字で黙らせられるというかだからめちゃくちゃ感謝してるの、本当に嬉しいです。あんな枚数いっぱい買ってくださって、でも握手 CD はやっぱり直接話せるから、そういうこういうただの課金イベントよりもまだまだちょっと気持ちが和らぐというかそうなんですよね、喋れるだけと思います。よく喋る、喋りすぎ。私のファンが星集めで他のルーム全然いい、他の子のところも見に行ってください、本当にそれは心の底から思ってる。完売早い、本当ですか、ありがとうございます。カラオケ配信も、はい、今日はちょっと喋るかもしれないですけど、この期間中はカラオケ配信特にいっぱいしたいです。やっぱ私の歌をなかなか聞いたことないっていうファンの方も意外といるかもしれないので、カラオケもやりたいと思います。うわ、いっぱいコメントありがとう、ありがとうございます。まあで、あ、まゆきさんからくまたはありがとうございます。ここまで言っても入れてくれるなんてありがとうね、本当に嬉しいです。そうですね、年齢気にしてやめることはないと思いますよ、多分年齢は理由にしたくない、もうここまでいるんだからとは思ってます。イベント期間中に配信するなよ、柏木が有利なの自身でわかるだろう。いや、こんだけ言ったのでみんな入れないと思いますよ、私のファンはちゃんと言うこと聞いてくれるから大丈夫だと思います。多分この方は他の人のファンなんでしょ、ってことはその子の配信見に行った方がいいですよ、絶対に。私のところに来たって意味ないんだから。ピリピリしてんの全くいい、本当に全く何もやんなくていいよ、私はただ配信見てほしいだけでやってるだけなんで。そうなの、ゆきりんルームで星集めて17期に投げます、もうどうぞ、私のところを選んでくれただけでも大歓迎だ、ありがとうございます。今日はとりあえず配信、とりあえず配信です。あの、誤解を生まないように今回のイベントの私の本当の目的を伝えたくて言ってます。あ、何さん、浮雲さん、くまたはありがとうございます、嬉しい。ババアになってもやるの、もうとっくにババアだって。で、私悪口言う人は全員通報していくからね、覚悟しててみんなすぐ通報しちゃうんだから、これで他のメンバーのところに行って悪口言われたら困るからね。悪口はもうなんとか法が7月7日ぐらいから始まってますから、気をつけてくださいよ皆さん、ちょっとでも悪口書いたらなんとか法に触れますよありがとうございます、どうもありがとうございます。すぐ通報します、私はファンが通報する前に自分で通報しますありがとうございます、ガンガン通報、せやで、法までしっかり押さえて、せやねん。やっぱ悪口言われるためにアイドルやってないからさそうそう、ありがとうございます。明日早い、いや明日ね、ちょっと朝一仕様で行かなきゃいけないところがあるけど、ちょっと迷ってる迷ってます、ありがとうございます。お誕生日おめでとう、ありがとうございます。コメント、あ、コメントバトロールやりましたよこの前、 YouTube アップしますのでよかったらぜひ見てください。まとめサイト見たり、まとめサイトあんまり見ないんですよ、そうなの。お洋服かわいい、ありがとう、もう 2年ぐらい着てるやつです、
ウェイボの更新久しぶりにしました。中国のツイッターウェイボリアルタイムで見るコメントパトロールみたい。確かに確かに免許の更新まだなんですよ。明日はそうだな、夜できたらします。ちょっと保留。毎日本当に何時に仕事が終わるか分かんないから難しい。本当に申し訳ない、申し訳ないぜ。やれるときやります。全然あんまりできなくても怒んないでね。みんなどうしても仕事は最優先だから許してね。申し訳ないよ本当に。夕飯食べれましたか？お弁当食べました。現場で フォローしました。ありがとうございます。あ、コメントいっぱいだ。ありがとうございます。ゲリラ配信のモッケありがとうございます。S さん元気ですか？元気ですよ。さっきも一緒にいました。どんなお弁当？海苔弁でした。今日はありがとうございます。生誕祭はどうですかね。 B 公演が結構少なくって、あと私より先の誕生日の子もまだできてなかったりするから、そのうち。コメント流れるの早いよね。やっぱ初日だからファンじゃない人もいっぱいいる気がする。今日の靴下は、今日は裸足です。サンダルでした。毎日配信、ああもうこの人はずっと悪口言ってる。はい通報はい通報します。すいません3回も配信あってるし、ありがとうございます。ティフには、そうですね、ティフには出たいですね。サマステは出られないんです。勝手に言っちゃうけど、スマホで配信、そうです、スマホしか持ってないからスマホで配信してます。朝マックで好きなメニューはグリドル、グリドルが大好きです。甘いからちょっとあれもなんだっけ、好み選ぶけどグリドル好きなんだ。今年サンダル買った、買いました。楽天で1000円ぐらいのやつ買いました。歩きやすいやつ買いました。通報早いよ。あ、 S ってつくメンバー、 S さんはね、私の AKB のマネージャーさんのことで、 YouTube 一緒にやってくれてる女性のマネージャーさんのことなんです。 S さんはそうなんです。肌綺麗、嬉しい。だいぶちょっとでも、今日朝一でお話し会の前に皮膚科行ってきました。今日17期と話しましたか？いや挨拶ぐらいしかできなかったな。休憩の時間が合わなかったんですよね、17期と。通報された相手は、通報、運営に通報されてコメントがブロックされますそうなんです。イヤリングかわいい。そう、リボンなの。イヤリングかわいいでしょ。ありがとうございます、嬉しい。赤いマック食べてないな、まだ。配信前できる、なるべくツイッターで言ってから。あ、なんかありがとうございます、キラキラ。ツイッターでぜひぜ告知したいとは思っております。 Amazon プライムセールは何も買ってないんです。スタバの桃もまだ飲んでない。グリドルっていうね、甘いマックあるんですよ。明日何時起きですか？朝のそのプライベートの用事をやるなら7時台ぐらいに起きなきゃいけないかもしれない。夏フェス出たいですね。あ、すごいキラキラ、ありがとうございます。スイカいただきました。スイカ毎日食べてます。スイカ毎日食べてます。スカイピースとまたコラボしてほしい。ありがたいですね。めちゃくちゃ優しかったです、2人。楽しかったな。 SPY の活動は秋にイベントがあります。ピアス開けてないんですよ。そうなんです。
荒野行動してますか。はーちゃんと同期のはー片山遥ちゃんとよくやってます。通知オンにすれば配信したら通知来る。なるほどですって。皆さんよかったらショールームのぜひ通知オンにしてください。スタバの桃美味しいんだ、飲みに行こう。あっぱれにもたまには顔出してほしいね。行きたいですよ、会いたいな。ケンコバさん今ねアベマで一緒でよく会うんですけど、ワンピースコラボガチャしました、荒野行動。え、明日目覚ましテレビトワイス出るの見たい。トワイスバーニング、ガーリックテリヤキ美味しいですよ。そうなんだ。あー、コメントすごい、みんなありがとう。スタバのも美味しい、そう今年は今3玉目かな4玉目かな、めっちゃ食べてます。3期生エピ、いやみんな誕生日にみんな連絡くれました。そう、心霊番組すごかったよね、本当にびっくりしちゃった。サッシーと LINE たまにしますよ。あ、誕生日くれました、みーちゃんもサッシーも連絡くれた、嬉しかったな。トゥワイスは箱推しです、みんな大好き。一人で一玉食べるの、そうですよ今日も現場に切って持っていきました、スイカ休憩中にいっぱい食べました。メンバーからプレゼントもらいました、ユーナーからトリートメントと、あとトムからお風呂セットみたいなのとか。優しいわみんな。サイちゃんから連絡来ました、誕生日の連絡くれましたよ。17期に期待することは、いやもう楽しく活動してくれれば、困ったことがあったら何でも聞いてほしいです。知りたくて映画やドラマの中、うーん、そうけど、お風呂嫌いだよ。でも最近湯船ちゃんと入るようにしてるんですよ、結構当たり前だけど最近湯船に入るようになりました。 TWICE の好きな曲難しい。ライキー好き、ライキーライキーライキー、あとなんだろう、ファンシーも好きかな。いっぱい好きな曲あります。しーちゃんからも連絡来ました、嬉しかったな。占い当たってた気がする。占いだと来年の9月に卒業するらしいよ私。ひ、進路相談、あーのんちゃんねのんちゃん進路相談してくれました私に。17期のただいま恋愛中公演出たいな、久しぶりに、昔やってました。でシティのメンバーめっちゃ久しぶりに会いました、ココアとか超久しぶりに会った、あと私に憧れて入ってきてくれたパセリちゃんやっと会えました、よいしょ、嬉しかったな。トムのお風呂入れよ、いやいじりです。ゆきりんさんお風呂好き嫌いって言ってたんでお風呂のグッズにしました、言われた。のんちゃんが仲良くなりたいって、あら嬉しい、よろしくお伝えください。トゲありトゲなしトゲトゲのイベントねえ出れなかったですけど、視聴者投票とスタッフ投票1位になってて嬉しかったです、大好きな番組なので。そう湯船あんま好きじゃないんですけどね。ネイル可愛い、ありがとう。オレンジ、他の K-POP、 でもアイブとか、あとさくらがいるルセラフィムとかもめちゃくちゃ見ます、大好きアイドル。 TikTok で紙飛行機の入りゆきに褒められて嬉しかった、嬉しい、あんまりねなかなかやることないですけど嬉しいですね、ありがとうございます。イエスはイエス、あ大好き、イエスはイエス、ノストラダムスより嫌なよあ、目がチカチカしてきたぜ。
トゲトゲまたそう出れると嬉しいです。アイブも箱推し、 K-POP みんな大好き。たまには NGT に顔出せ。なんでそんな命令口調なの。なかなか新潟ね、呼んでもらえたら嬉しいですけど、コロナ以降姉妹グループもなかなか会えないですね。ロケパン見ますよもちろん。ジュリー目真っ赤、そうコメント追ってて瞬きしてないからなかなか目が痛くなってきました。ケプラーも見てますよ。何歳になりましたか。31歳です。31歳になっちゃいました。目薬入れようかな、ちょっと待っててねみんな。あ、目薬こっちから取んなくても横にあるんだった、忘れてた。よいしょ。そっか、自分発信で喋るとコメントが少なくなるのかな。怖い目、あ、失敗した。怖い入れ方するよ。あー、しびる、痛い。怖いですよ私の入れ方。あーすっきり。目薬どこの、どこだろう。陽ロート陽純水。耳かゆい、耳かきます。入ってるよもちろん。アイシャドウかわいい、ありがとう。アイシャドウ今日ひーちゃんのやつ使った、ひーちゃんコラボのひーちゃんが作ったこれ使いました。ひーちゃんのやつ。そう、上向かないの入ってますよもちろん。ジュリーと連絡たまに取りますよ。 LINE くれたりします、嬉しい。耳かゆいよ。ひーちゃんと焼肉行きたいね。でもそうね、ひーちゃんと行きたいな。コロナ落ち着いてきたら行きたいですね。髪型次変えるとしたら伸ばしたいんです。今全然伸びないんだけど伸ばしたい。ポップいいよね。パッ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 、これずっと口ずさんじゃうな、よんちゃんの。パッパッパッ。奥目に見えないけど、そう奥目で、私横顔とか全然、そうなんですよ奥目だからね。韓国ドラマあんまり見ないの。この前三重市は14期周年公演で来てましたよ。イエナのスマイリーも歌ってた。そう TikTok でめっちゃ流れてくるんだよね。アイブよく聞く。ねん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 カラオケ配信もいいんですけど、まだまださ3日まであるから、もうカラオケ配信しちゃったらやることなくなっちゃうよ。次の新曲ダンスじゃなかったら明るくて元気な AKB って感じの曲がいいな。まあ新曲出るなら何でも嬉しいですけどね、出るだけで。今日の服はワン T シャツの上にワンピース着てます。昔のイベントで復活してほしいこと、なんだろう、なんだろう。だいぶ昔のイベントがいっぱい楽しかったな。なんかカラオケするだけのイベントとかあった。
ゆるイベントやりたいね。夏曲ね、いいですよね。まあでも結局カラオケやっちゃう？喋る？どうする？もういっぱい喋っちゃったもん。ねえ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 。サステナブルいいよね。わかった。私もゆるゆるカラオケやっていい？いつもさ自信ある曲ばっか歌うからさ、あんまり歌ったことなくて歌えるかわかんないけど、そういうゆるゆるカラオケってのはどう？今日みんなありありじゃない？ちょっとみんなの知ってる曲がいっぱい出てくるかわかんないけど、でもさ2日間喋りすぎて喉がちょっとあれなんだけど、ちょっとだけゆるゆるカラオケやろう。 AKB しか歌えないのがねちょっとあれなんだけど、失礼します。よいしょよいしょ、ちょっと待ってね。1回ぐらいはハロプロ配信するわ、8月3日まで。ただただ私がハロプロを熱く語るいつか入れます。あのちゃんと先に事前に告知してからハロプロ配信もやりますんで。あんまり歌わなそうな曲、あんまり。でもみんながあんまり知らなくてもいいのかな。一応明るい曲歌いたいね、なんとなく。あんまり歌ってなさそうで明るい曲。マジで、あ、これにしよう。あんまりそのちょっとシングル曲じゃない曲も歌うので、初見の方で知らないですっていう方は申し訳ございませんが、歌ったことなくはない曲だけど、一番だけね歌いますね。どうですか？これはチーム B のシアターの女神公演の曲です。天文学的な確率だよね、学者たちも驚いた。コンピューター計算上じゃ絶対何かの間違いだろう。ある日突然に空から降る巨大な層、隕石みたいに衝突した。奇跡の人、何億年に一度君の出会いだと思う。ありえないんだ、ありえない、何億年に一度きりのホイドインパクト、信じられない、信じられない、この胸にできてる愛しさの跡。フルで歌ってもいい？長い？いい。流れ星なら見たことあるよ、すぐに消えてしまう。シューパッ燃え尽きないで地上に届いた愛の塊、どこの文献を紐解いてもここまでの、そう確かな気持ちは見つからない。価値ある人、この世界が変わるようなニュースだと思う。もっと知りたい、もっと知りたい、今起きた現実、この世界が変わるような星のサプライズ。一目惚れだよ、一目惚れだよ、君の言葉が出た YouTube の時。予言の書にも書かれてない心の隕石、そんなバカ
なバカなと何度もつぶやいた。何億年に一度君のまさかだと思う。会えてよかった、会えてよかった。新しい気持ちが生まれた事実。なんかさっきコメントでね、曲にまつわるエピソードや裏話も一緒にって来てた。すごくいいなと思ったので、じゃあこの隕石の確率はシアターの女神公演っていう曲の2曲目なんですけど、この曲はあのマイカさんっていう、ま、振り付けの方がつけてくれた曲で、願い事の待ち腐れとかアンクレットとかの振り付けやってる、あとあれとか法定速度とかパチパチありがとうございますの振り付けのマイカちゃんがつけてくれたんですけど、めちゃくちゃもう細かくて難しいんで、本当に今はもう慣れたけど、サビとかちゃちゃ何多く、まずこの親指から年にで一度で1にして、一度きりの、あきりの、めっちゃ細かくて難しいの。ちっちゃ何億年に一度きりの出会いだと思う。めっちゃ難しくて、しかもこのレッスンに出れなかったんです。なんか仕事で選抜かなんかの仕事があって出れなくって、なんか他のメンバーからマジで難しいよ今回この曲みたいな言われてて、ドキドキしていったら本当に難しくって、でもすっごい可愛い振り付けで大好きな曲。 SPY の先生、そう SPY のあなたを狙い撃ちっていう曲も、え待って、星集めしに行ったんだけど他の子めっちゃ静かだったり、戻ってきたら誰よりも元気だったでしょ。私の取り柄は元気だから見てて元気になってもらえたらっていうエピソードがありました。いいね、今日はそういうゆるカラオケプラスちょっとそういうなんか振り付けの裏話とかがあるような曲があったら、えてかさ、あなたを狙い撃ちって入ってんのかな。私がね、ワックのメンバーと一緒に出した曲、あ入ってませんでした、残念でしたじゃあちょっと AKB の曲で何か裏話がありそうな裏話というか、ちょっと2日間喋りまくってたから喉が、あこれも振り付け難しいシリーズでいくわ、これマジ難しい。歌った後に振り付けの話にしますね。じゃあこれも見た感じじゃわからないぐらいとっても難しい。あれ今ちょっと楽曲ダウンロード中です。あれ飽きた、見た目と全然違う難しさ。私に期待しないで、理想の彼女に欅の森で突然告白された。どうして私のことを選んでくれたの。仲良しグループ映画の帰りに横に並んだあなたが好きだって言うなんて想像もしてなかったの。見つめられたらプレッシャー、愛に慣れてないから、私に期待しないで、今のままじゃダメな
んなめったにフルで聴かない曲をフルで聴いてみる。で、2番歌えないんだよね、いつもこの曲。まあ、ゆるカラオケ。んごー青になったな、一緒に歩きたいけど、あなたが思ってるような私なのかな。やがて春が来て花が咲いた時、こ歌えなかった愛しさは勘違い、きっかけとどこか違うわ、身に詰められたプレッシャー、私なんだ生き方が上手じゃないの、見つめられたらプレッシャー、愛に慣れてないから、私に期待しないで、今のままじゃダメなんだ、綺麗になりたい、永遠プレッシャーも10年前ぐらいの曲です。じゃんけん大会でね、珍しく優勝しました。嘘嘘嘘嘘嘘です、ごめんなさい、嘘つきました嘘つきました。選抜に入ってめっちゃ嘘ついたわ。選抜に入った曲なんですけど、この曲は真夏のサウンズグッドとかエブリデイカチューシャの振り付けしてくれたワーナーさんが振り付けなんです。 NMB とかでもね結構つけてる。ワーナーの振り付けはめっちゃ難しいの、見た目よりもすごい難しくって、これなんかね現地で覚えたんじゃなかったかな、確かわかんないけど、で MV でなぜか私はゆいちゃんのこと大好きなめちゃくちゃ怖い人間の役っていう、すいません、優勝は嘘です、パルルです。あと最後のねパルルのこのポーズ、マリコ様が考えてくれた、その最初なんかもっとなんかイエーイみたいな感じだったのかな、最後ポーズが、だけどなんかパルルっぽくないんじゃないみたいな、パルルに似合うちょっとその歌詞にも合うようなポーズがいいよねみたいな感じで、あ、ちょっとゲップしちゃった、ごめんごめん。マリコ様がなんか多分ね、嘘だったらごめんね、マリコ様とかパルルがなんか一緒にこういうの考えてたような気がします、気のせいだったらすいません。そう、ポンコツポーズ、そうだよね、そう多分最初はもっとなんかねもっと自信満々アイドルポーズだったんだけど、そうそう多分変えてたような気がします。そんな曲でした。え、ゲップ聞こえた、ごめん正直今日握手会中3回ぐらいゲップしちゃったそうそう、これはね意外と難しいんですよ。あとバラの儀式とかねパチンコのバラの儀式とかもワーナーさんがつけてくれました。あとは
やっぱ長くいるんでこういうね昔話はできますよ。あ、これもいいんじゃない？これもいい。結構ダンス難しい、ダンス難しいシリーズになってる。これもねダンス難しいけど結構好き、難しい曲の中では結構好きなダンスです。これは10,000人、ありがとうございます。嬉しいです。もうカラオケしてます。これもねダンス難しいんですよ。この変わり果てた大地の空白に言葉を失って立ち尽くしていた。何から先に手をつければいい。絶望の中に光を探す。どこかに神がいるなら、もう一度新しい世界をこの地に開かせてくれ。それでも未来へ風は吹いている。頬に感じる命の息吹。それでも私は強く生きてゆく。さあたった一つ連歌を積むことから始めようか。いく。記憶の傷口はかさぶたになって、痛みの中に優しさを生む。誰から先に抱きしめればいい。ぬくもりの中で愛もしかたたの溢れた涙の分だけ何かを背負わせてほしいよ。傍観者にはならない。それでも未来へ愛は続いて、私は一歩歩き出す。そこに忘れられた希望を拾って始めようか。合ってると思います。てつさんって多分初めて振り付けてくださった方が振り付けてくださった曲で、風は吹いているは、そう、前さっきねコメントだったのが立ち位置が良くて嬉しかったみたいな。そう、私これフライングゲットの次の曲で、フライングゲットで急に3位になって、それはでもまあ選挙のおかげだったじゃないですか。
だからまたどうせ戻っちゃうんだろうな、立ち位置後ろになるだろうなと思ってたら、そのフライングゲットの次の曲の風は吹いているでまた3番手4番手ともちんさんと新芽で、びっくりしたの私、 AKB のスタッフさんと秋元さんってこんなに優しいのみたいな。選挙で3位になったら、急に3位になった私のことをまだ3位3番4番手に置いてくれるんだと思って、めちゃくちゃお母さんと喜んだ記憶があります。歌割り見て前田さんと横ちゃんが歌って、ともちんさんと2人で歌った時本当に嬉しかった。でサビが端っこの方で前田さんと優子ちゃんと私のトライアングルになってるんです。本当に嬉しかった。もう選挙でファンの皆さんが応援してくれたおかげで3位になって、そのまましかもちゃんといいポジションで入れて、めっちゃ嬉しかったです。本当に嬉しかったな、ありがたいです。いい曲ですね。テテレテテレテテテ、この落ちサビでね、それでも未来へってペアの踊りなんです。それは私小島さんで、でこうやって小島さんの手をこうやって掴むの。この時に手汗かいてたらどうしようっていつもめっちゃ緊張してた。小島さんの手掴まなきゃ、めっちゃ緊張してました。それは裏話です。緊張してたな。ちょっとお水持ってきていい？今となっては懐かしいですね、そんな先輩に緊張して。そうなんです。でもこうやってなんかイベント中だけどカラオケやったら、やっぱ私ってやっぱ歌を歌ってる時が一番楽しいわ本当に。やっぱり歌を歌ったり踊ったりしたくて AKB に入ったなってめっちゃ実感できる、このカラオケだとしても本当に嬉しい。しかもこんな画面を通してたくさんの方に聞いていただけて十分、こんなんもう十分ソロコンサートみたいなもんですからありがとうございます今はちょっとエピソードとともに歌を歌ってその曲のエピソードを話すということをしております。どうしようかな。難しい。エピソードあんまりないけど歌っていい？急に変える。エピソードないけど歌っちゃうね。それが1番だけ歌います。1番だけ歌いますが、ちょっとこれだけちょっと目に入っついたので歌わせてください。すいません、これだけちょっと1番だけ歌わせてください。冷蔵庫に入れてたラムレーズンがないわ、半分だけ残して食べるつもりだった。変なタイトルでしょ？でもいい曲なんだよ。世の中には納得できないことばかりで、生きていることさえも嫌になってくるのよ。ラムレーズン一つでガタガタ言うなよって、デリカシーのないあんたなんか死んでしまいなさい。気づいた時はここにいた、転がり込んだこの部屋は正しい。上どっちに行こう、肩ハモリが一発むずい。でも臭いもの蓋してた、愛が臭みかけてる匂いや、見たくない現実とか嘘だらけの思い出
これはですね、さや姉とゆいはんと3人でアルバムの曲でユニットなんですけど、大好きメンバーですね、本当に大好きメンバー、いい曲です。あ、フレンチキスとかもあるよ。どうしようかな。迷っちゃうね。これでも歌おう。ごめん、だんだんあの裏話とか関係なく歌いたい曲になっちゃってる。あきちゃん2人目？そうなの？おめでとう。誰もコメントに書いてない曲歌ってる。ごめんね、許して。なんか最近雨降ってたからさ、よく雨の日にぜひ聴いてください、この曲。一応セブンイレブンなんかの新 CM ソングとかにもなりました、フレンチキス。雨の日におすすめ。嬉しい、カップリングなのにありがとう。そう、ミュージックビデオもある。明日は晴れる、レイニーデイ。
ターですね、思い出といえば。あとちゃんとミュージックビデオ撮った。めちゃ意外な曲歌うよ。私にとってちょっとだけ思い入れがある曲なの。初めてやった AKB のミュージカルでほぼソロみたいな感じで歌った曲すっごい昔にミュージカルやったんだ実は。宮沢沙耶ちゃん、そのミュージカルでこうやって走りながら、雨の中を走りながら歌った。高校生の時に G ロストっていう建物で実はミュージカルやってて、歌劇団、そう、そこで歌ってたの一人で。傘さえ持たずに雨の中を飛び出した。濡れてしまえば頬の涙も消えるから、すれ違う人は哀れんではくれるけど、私を分かってはくれない。彼の部屋で待ちした、あの彼女はどこの誰か教えて。愛はまるで道に迷ったエトランゼ、どこへ行けばいいの、私一人きりで。上の空で歩いたゆるい坂を登って、気づいたナンバルキュー。待って、思い出してきた。苦しい、懐かしい。2番歌えるか分かんない、歌っていい？懐かしいよ。見てるのここ。右手に携帯握りしめて待っていた。彼の言葉はどんな嘘でもうなずける。友達はみんな遊ばれてるよと言うから、誰にも相談できない。同じね、ミュージカルで歌ったこっちはないのかな、さすがにないかな。はっ、あ、間違った間違った間違った、同じタイトルの違う人の曲だった。間違った間違った。あと何歌ってたかな。まあ一回歌うわこれ。女の子はここへ来るたび、身も心も会ってゆくの。愛はまるで道に迷ったエトランゼ、どこへ行けばいいの、私一人きりで。上の空で歩いたゆるい坂を登って、気づいた出したのはね、日付変更線だったんだけど、なかった。でもこっちはある。懐かしい。この後日付変更線をさえちゃんと2人で歌ってた。この曲もそのミュージカル AKB 歌劇団っていうやつで歌ってたソロのもう一個見つけたから、これも歌っちゃうね。1番だけ。これもめっちゃいいところで流れるの。これ記憶をなくしちゃって、さえちゃんのことをもう全部夢だったのかなみたいになって歌うの。ベッドからこうやってあれみたいな、私夢を見てたのかしら。え、なんて言ったな。いいシーンなの、本当に。差し出したさよならを手のひらで包んでくれた。
かしい。懐かしいです。ちょっとそのねミュージカルで歌ってた曲でした。なんか歌いたいな。だったからこっち歌っちゃうよ。リオの革命なかった。あ、最終ベルが鳴るも確かにミュージカルで歌ってた。でも一旦これ挟むわ。誕生日、この誕生日マジマイナーだから。Let me daddy, then let me babyWe can say yeah. Kiss me daddy, kiss kiss me baby. We can do it yeah. 昔のね劇場公演曲。Love me daddy, love love me baby. We are ready now. Kiss me daddy, kiss kiss me baby. Cause we are high. あ、英語むず。頑固なわざと振って何事もないように差し出す子供みたいなあなただから、もちろん澄ましてるその横顔、そう何か企んでることをすぐに気づいたわ。私の誕生日を二人で祝おうって、レストランに用意された席で Happy Happy Birthday to you、 大きい声で歌い出した。オペラ歌手気取ってる、他にお客さんもいるの。サプライズまではね、ができるまでは生誕祭、劇場の生誕祭この曲だったんですよ。なんか昔の公演曲もいっぱい知ってほしいな。いっぱい曲あるんだ本当は。なんかないかな。喉やばい。あ、これ歌おう。全然劇場公演の曲じゃない。そうそう、昔は誕生日の夜が流れてたんです、生誕祭では。ごめんなさい、全然劇場公演曲じゃない曲入れます。これなんかこの前衣装着て思い出しちゃった。歌えるから。田園地帯走る銀色の電車がスピード落としたら近づく駅、今日も君が乗ってくるだろうか。腕の制服でポニーテールの日はテストがあるんだ。あ、そうだ、気合い入れるんだって噂で聞いた。少し離れ僕は外へエールを送った。それは恋と呼べるようなたったものじゃなく、初めての自分でも戸惑ってる感情だ。やっぱ選抜メンバーじゃないから歌えないわ、あんまり申し訳ない。こんなに切ない朝が来るなんて今まで予想もしなかった。ときめきなのか抑えて
曖昧でした。失礼しました。そう、この前ね、嘘を言ったんですよ、さくらさんの人に。昔の、これ歌おう。昔の劇場公演で私がやってたユニットです。昔会いたかった公演って10年以上前にこの曲のセンターやってた。キラキラ
リクエストアワーで2008年かな2009年かな、元の A のメンバー、1期生のメンバーと B でもやってたから B のメンバーと一緒にやることになって、 B は立ち位置、私が真ん中でシンディとはーちゃん、片山はーちゃんだったので、ここの2人がマリコ様と小島さんだったので、この5人で私がもうほんとまだペーペーの頃、本当に誰も私のことなんか知らない時にリクアワでセンターやることになって震えた、本当にお母さんと震えました、本当にその当時マリコ様と小島さんを差し置いて私がセンターで歌うなんかありえなかったね、本当にマジでプレッシャーでした。あと15分ですね、12時までですから、この IK ショールーム、チュッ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 ショートカートの髪、昔の公演曲大好きなんだよね、本当に。喉がガラガラだ。子さんじゃない人が何が起きてるんだって感じになってるかな。なんか入ってる曲と入ってない曲の差がよくわかんないんだよな。なんかこれ入ってんだみたいなのも入ってるし、これ入ってないのみたいなのもあるしね。なぜか。It's a fast love。羊飼いは旅を始める。誰にも。あ、懐かしい。オーディションの曲歌うわ。オーディションの、私のオーディションのダンス曲。ダンスのオーディション、最終審査のダンスの課題曲。これだったんです。これが私のオーディションの、最終オーディション、3期生のダンス曲でした。バジナ、バジナ、あなただから教える、マイシーペイ。友達にも話してないの、片手以上男はいたわ、学校じゃちょっと噂の私、恋愛の数は嘘じゃない、本気さ加減は微妙、大人びた女の子、言うだけ言うだけ見えっぱり、その先は未経験、背伸びをして生きてんの、大人びた女の子、見かけ以上さまを読む、早く誰か奪って早く誰か奪って、早くどこ歌えば、聞いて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 、バジラ、 NMB が歌ってるんだ、こんな懐かしい曲を。お手余す2000年の熱いプライバシー気づくない、急に曲夏出した。夏だしね。写真
は割と知ってる曲もあるっちゃあるじゃん。うわ懐かしい。あ、嘘、こっちにしよう。 NMB もいい曲多いんだよね、本当に。いっぱいお世話になりましたから、 NMB さんには。1年ぐらいだったけどね。誰か私らが好きになってよ、ラミング恋に破れてハートをちょっと集計中、出会ってほしなさい優しく。誰かお似合いの二人になれる We can do、 女の子だからすぐに立ち直るのまた失恋を言えすにはさあ次の恋だ。久しぶり歌おう。久しぶり、もうちょっとで終わるね。あと2曲ぐらいかな。久しぶりに歌っちゃうよ。わかる。私も YouTube でさすがに見たことあるわ。武道館のやつね。今日のパークなんだか重くて、そう誰かに持ってほしかった。だからちょっと入ってなくても泣いた。
泣いたからこれにしよう。なかったよ。絶対入ってると思ったのに入ってなかった。遠距離ポスター、なんで遠距離ポスター入ってないの。じゃラストね、これ遠距離ポスター入ってなかったわ。なんでないんだろう遠距離ポスター、あんなに名曲なの。あ、これも爽やかでいいよね、最後っぽいね。チャイムなったら誰より先にドアを開けて外へ飛び出そう。勉強なんかできなくたって、もっともっと大事なことがある。グラウンドのその真ん中で校舎に向かって叫ぶ自分に正直に、俺は生きたい。君が好きだったとえ振られたっていい。本当の気持ちをごまかしたくはないんだ。君が好きだどんな顔も悪くたって溢れるその想い好きだ。2サビまでにしようかな。窓に鈴なりやじ馬たちよ、耳の穴をカーポチって聞け。体裁なんか構わないんだ、ちゃんとちゃんと伝えなきゃいけない。こんなに大きな青空で命に寝転び叫ぶ、後先考えずに俺は生きてる。君が欲しい腹の底から何を、何かを隠していつは痛くはないんだ。君が欲しいどんなドン引きさだってせいぜい堂々とぶつけてみる。もしももしも嫌われても腹に溜めるより不意はないさ、馬鹿がつくほどオネスティ。よし、このままじゃあスクショタイムにしよう。みんなスクショタイム、ありがとうございます。君が好きだったとえ振られたっていい。本当の気持ちをごまかしたくはないんだ。君が好きだどんな格好悪くたって溢れるその想いを飲み込まないよ。誰に冷やかされたって言いたいことは言わせてくれ、世界で一番好きだ。ありがとうございました。またちょっと明日もできたらやります。夜、夕方、夜ぐらいかな、6時以降ぐらい。メイク配信とかにしちゃおうかな。明日すっぴんかもしれないし、ちょっと考えます。できなかったらごめんなさい、できるときはお知らせします。ありがとうございました。こんな感じで私は8月3日まで皆さんが楽しいと思う配信だけをやっていきますので、ちょっとカラオケ多めになるかも、楽しいから。これを機にたくさんの方に歌を聴いて元気になってもらえたら嬉しいなと思っておりますので、ありがとうございます。なのでイベント動向よりはできるだけたくさん暇なときは、ショールーム見に来てくれたら嬉しいです。ぜひカラオケもいっぱいしたいと思います。カラオケだったら私のやりたいことにすごくぴったしなので、またそうやりたいと思います。皆さんこんな12時までお付き合いいただきありがとうございました。本当に楽しかったです。皆さんもゆっくり休んでね。ありがとうございました。またね、ありがとうね。
切っちゃおう12時の前だけど、あ嘘嘘、もう12時まで勝手に切られるの的ありがとうございました。明日すっぴんからメイクするかも、もしかしたら決まってないけど嘘かも夜間に合ったりします。ありがとうございました。楽しかったよ、またね、よろしく。あと30秒ぐらい、あと15秒だった。ありがとう、お誕生日もありがとうね、みんなお祝いしてくれて。オンライン話し会も楽しかったです。明日から一緒にまた頑張りましょう、応援してます。ありがとうね、またね、楽しかったです。おやすみ。おやすみなさい。え、終わった？